皆様大変長らくお待たせいたしました。暗黒武術会ただいまより開催いたします。はい、実況させていただいておりますシュロックマンです。よろしくお願いします。今日はね、プレイステーション2ね、もう本当ね、久しぶりの、自分の部屋からのね、自分の部屋からお送りしてます。いつも実況部屋でね、アナログテレビを使って実況部屋からお送りしてますけどもね、今日はね、久しぶりに自分の部屋のね、地デジのね、デジタルテレビからね、お送りしていこういきますのでね、よろしくお願いします。見ての通りね、こちら、格闘ゲームになってますね。対戦格闘ゲームです。悠々白書、死闘暗黒武術界 120% フルパワーというね、ゲームですね。まあ、2D 格闘みたいな感じですね。これね、システム的にはね。こちらをね、今日やっていきます。はい。霊界探偵、南氏祐介。新たなる使命。この物語は、主人公浦飯雄介の数奇な運命の物語である。子供を助けようとして交通事故に遭い、幽霊となってしまった雄介だったが、予定外の死に閻魔大王の息子小閻魔は生き返るための試練を与えることにした。雄介は霊界からの試練を乗り越え、そしてその行いを小閻魔に認められ生き返ることが許された。人間界での生活に戻った雄介だが、霊界伝言役ボタンは小閻魔からの新たな使命を伝えた。霊界の邪気が人間界で引き起こす事件を解決せよ。雄介は霊界探偵に任命されたのである。霊界探偵としての最初の任務は、3人組の妖怪盗賊により霊界大秘宝館から盗まれた闇の三大秘宝、高魔の剣、暗黒鏡、ガキ玉を取り返すというものであった。あったな。雄介は三盗賊の一人、子供の魂を食べてしまう鬼豪鬼を発見し立ち向かうが、想像以上のパワーに一度は圧倒されてしまう。深手を負ってしまった雄介だが、豪鬼に食べられた子供の魂を救うため、そして奪われた秘宝ガキ玉を取り戻すべく再び豪鬼に立ち向かった。稽古危うし、座岸し、比叡。苦戦の末に豪鬼を倒し、ガキ玉を取り戻した雄介だったが、その戦いの傷が癒える間もなく、残る二盗賊の一人、クラマが現れる。だが、意外にもクラマは戦う意志がないことを雄介に告げ、自分を捕まえるのを3日だけ待ってほしいと頼む。クラマは妖怪であるが人間としての生活をしており、病気の母親を助けるために暗黒鏡の魔力を必要としていたのだった。なるほど。暗黒鏡は願いを叶える代償として使った者の命を必要とする。クラマは自らの命を捧げる覚悟をしていたが、雄介の捨て身の行動によりその命を救われるのであった。そうやったな。こうして無事暗黒鏡も取り戻した雄介だったが、三盗賊の最後の一人、比叡の魔の手が雄介の幼なじみである稽古に襲いかかった。比叡によってさらわれた稽古を取り返すため、そして最後の秘宝高魔の剣を取り戻すため、雄介は比叡の元へと向かうのであった。この頃の比叡は極悪やったもんな。バーサスランドウ、乱れ飛ぶ妖術。おお、ランドウか。霊界探偵となり霊界の三大秘宝を無事取り戻した浦飯雄介、次なる指令は霊波動の使い手玄海師範のもとへ弟子入り志願者として潜入し、ランドウと呼ばれる奥義破り専門の妖怪に玄海師範の奥義が分かるのを防ぐことであった。玄海の与える厳しい試験を勝ち抜いた雄介は、最終審査として残った7人の精鋭たちと奥義継承トーナメントで戦うことになる。あったね。実力伯仲する中、準決勝に残ったのは風丸、松林、
桑原、そして祐介の4人。祐介は南道が誰なのか判別できぬまま忍者風丸と対戦。死闘の末、辛くもこれに勝利した。続く松林と桑原の対戦、こいつがね、乱道の正体なんですよね。桑原優勢に見える戦いであったが、松林の呪術によりもてあそばれた桑原は無残な敗北を遂げる。祐介は桑原の仇を討つべく松林に挑み、激しい戦いの末これに勝利したかに見えたが、恐ろしき妖怪乱道はついにその正体を現した。すでに力を使い果たしてしまった祐介、果たして勝ち目はあるのだろうか。いいよ。霊柩城の戦い、朱雀との対決。極悪妖怪の住む世界、妖魔街から小閻魔に脅迫状が届いた。要求を拒否すれば数千匹の魔界中が人に乗り移り人間界を破壊するというのだ。祐介は小閻魔の要請により魔界中を操っている死生人を倒すため、桑原そして強力な助っ人クラマ、比叡と合流し死生人の待つ迷宮城へと乗り込んだ。第一の死生獣は人眼一体の肉体を持つ玄武。クラマは切り刻んでも元に戻ってしまう玄武の能力に苦戦するが、傷を負いながらも華麗なる反撃により勝利を収める。次なる死生獣白虎は対する桑原の霊気を吸い取り圧倒的な強さを見せつける。窮地に追い込まれた桑原だったが、決死の特攻攻撃により勝利をつかみ取った。第三の死生獣は聖霊。絶対霊度に近い陶器の剣を操る恐るべき剣法の使い手である。戦いの前、助けを求め現れた白虎、一瞬の間に惨殺した聖霊の冷酷な行為に対し、怒りをあらわにする比叡。その圧倒的な剣術で聖竜を撃破する。瞬殺やったなこれ、一発でね。残る死生獣はリーダーの朱雀のみとなった。朱雀は祐介を混乱させるために人間界の稽古を襲うべく、魔界中によって操られた人間を皿屋敷中学へ集結させた。人間界を死生獣の魔の手から守るため、そして稽古を救うためについに死生獣最大最強の敵朱雀との決戦の火蓋が切られた。闇の使者トグの兄弟。悪名高い乱道、朱雀といった妖怪を倒し霊界探偵として一回り成長した浦飯祐介。今小閻魔から新たなる出動要請が下された。それは樽金権蔵に捕らえられているユキナという少女を救い出すことであった。ユキナは氷目と呼ばれる妖怪の仲間であり、実は比叡の生き別れの妹であった。氷目の涙は闇根で軽く数億円はする昼遺跡という宝石となる。タルカネはユキナを監禁し金儲けのために無理やり宝石を作らせているのであった。祐介と桑原そしてボタンはユキナを救い出すためタルカネ権蔵の敷地内へと潜入したが、そこにはタルカネに雇われたトグロ兄弟をはじめとする妖怪集団が待ち受けていた。だが幾多の試練を乗り越え成長してきた祐介と桑原にとって敷地内を警護する妖怪たちは敵ではなかった。そして屋敷内に見事潜入し強敵三鬼衆をも打ち倒した。ユキナ救出に向け屋敷の奥深くへと進む祐介たちであったが、
最後の強敵ソグロ兄弟がその前に立ちはだかった。果たしてユウスケたちはトグロを倒し無事ユキナを救い出すことができるのか。うん、暗黒武術界への招待、戦場の戦い。コエンマの指令によりタルカネゴンゾーの屋敷に潜入したユウスケたち、壮絶な戦いの末にトグロを倒し見事ユキナの救出に成功する。任務を完了し平穏な日常へ戻ったかに思えたが、一度は倒したはずのトグロが再びユウスケの前に現れた。トグロはユウスケたちを暗黒武術界と呼ばれる闇の格闘技戦にゲストとして招待すると告げた。そしてユウスケの強さを認めたトグロは隠していた自分の真の実力を見せつけた。トグロのあまりの強さに動くこともできなかったユウスケは自分の弱さを痛感し玄海師範の元を訪れた。ユウスケはさらなる強さを求め、そしてトグロを倒すために死に物狂いの特訓を行ったのである。そして2ヶ月が過ぎ、ついに暗黒武術会開催の日となった。ユウスケたち、そして血を求め野心を抱いた妖怪たちを乗せ船は出航した。目的地は絶海の孤島クリククリ島、暗黒武術会会場である。しかし会場へと向かう戦場では暗黒武術会予選会がユウスケたちを待ち受けていた。予選会はチームの中で最強と思われる代表選手によるサバイバル戦で行われる。裏飯チームの代表は玄海師範。今暗黒武術会決勝トーナメント出場の権利をかけ壮絶なる戦いが始まる。小さな強敵リンクの秘技、戦場での暗黒武術会予選会を難なく突破したユウスケたちはクビククリ島に到着した、いよいよ暗黒武術会の開幕である。暗黒武術会とは闇の力を使い富を築いた裏社会の富豪や実力者たちがさらなる富と道楽を求め、それぞれ最強と自負するメンバー5人を参加させバトルを繰り広げる史上最強の格闘技戦である。この大会にはゲストとして闇の世界に深く関わる人間が強制的にエントリーされる。拒否することはすなわち死を意味する。今大会ゲストとして呼ばれた裏飯チームには勝ち続けること以外生き残る術はない。裏飯チーム初戦の相手は六遊会チーム、都心の歓楽街出身のなこそは売れていないが実力のある新勢力妖怪集団である。両チーム代表桑原ゼル合意のもと勝負は1対1の対戦方式となった。先鋒戦六遊会チームはリンク、対する裏飯チーム1番手は桑原一馬。今暗黒武術会1回戦第1試合が開始される。酔い止め戦士中の水拳。続く地方戦六遊会チームはロト、裏飯チームはクラマの登場となった。クラマはロトの攻撃を完全に受けて誰もがクラマの圧倒的な勝利を確信した。だがロトはクラマの人間界での母親を人質に取るという卑怯な手段でクラマを脅迫する。無抵抗となったクラマにロトは容赦のない攻撃を仕掛けるが、一瞬の隙をついたクラマの知略の前にロトは動きを封じられ花と散った。死ぬ。白熱する戦いは中堅戦へと進む。
驚異的な妖力を持つ火炎術者ゼルの登場となった。対する裏飯チーム、迎え撃つのはヒエ。開始早々ゼルの圧倒的な火炎術の前、防戦一方となるヒエであったが、恐るべき魔を秘めた炎術、蛇王炎殺剣の奥義黒竜派を放ち、一瞬のうちにゼルを魔界の炎で焼き尽くした。瞬殺やったね。そしていよいよ大将戦、六遊会チーム、次に出てきたのがわけのわからない酔っ払いチュー。一方裏飯チームは大将のユウスケがついに戦いの場へと進む。両チームの大将同士の決戦が今始まろうとしている。闇の忍び魔性使いチーム、これね、六遊会チームと裏飯チームの勝負の行方は中とユウスケの決戦に持ち込まれた。壮絶な戦いの末、辛くもユウスケが勝利を収め、裏飯チームは1回戦を突破したのである。暗黒武術会2回戦、ユウスケたちの相手は謎の武道家集団ドクター一垣チーム。だがユウスケたちの対戦相手はドクター一垣の悪辣な罠によって殺人マシーンに改造された人間たちであった。あったなこれな、悲しかったよな。黒田は攻撃をやめ必死の説得を試みるが、無情にも集中攻撃を受けてしまう。桑原が戦闘不能となり危機に陥ったユウスケたちだったが、玄海の活躍により辛くも勝利を収める。2回戦の苦境を乗り切ったユウスケたちだが、休む間もなく魔性使いチームとの連戦を強いられた。そして大会本部の陰謀により、ヒエと玄海が結界の中に閉じ込められてしまう。先方戦、魔性使いチームは化粧使いガーマ、裏飯チームはクラマが先陣を切った。クラマはガマの呪いの化粧により動きを封じられ、窮地に追い込まれるが、瞬間の勝機をつかみ辛くも大逆転を見せる。続く時報戦、対する相手は樹氷使いトウヤ。ガマとの戦いのダメージが残り、さらに呪いの化粧により妖気を封じられたクラマに、果たして勝機はあるのだろうか。そして裏飯チームは勝ち残ることができるのであろうか。4強揃う裏おとぎチームとの戦い、数々の厳しい戦いを勝ち抜き成長してきたユウスケたち、見事魔性使いチームに勝利し準決勝進出を決めたのである。だが玄海は今のユウスケの力では最大の敵トグロに勝てないと判断し、ユウスケに霊光波動拳の王に爆剣と李翔の下りが完全に省略されてた。想像を絶する試練の過酷さに一人もがき苦しむユウスケ、まさに命がけの試練となったのである。一方暗黒武術界は闘技場を新たにし、準決勝の幕が切って落とされた。対する相手は裏おとぎチーム、キエは魔金太郎を一撃のもとに倒し、次なる相手黒桃太郎と連戦。闇アイテムで肉体を強化した黒桃太郎を前に絶体絶命のピンチを迎えたヒエだが、卓越した格闘センスでこれを切り抜け戦いに勝利する。裏おとぎチーム、次なる相手は裏浦島。裏飯チームはクラマが戦
戦うこととなった。鞍馬は浦々島の罠にかかり、厳しい窮地に追い込まれたが、状況は一変する。皮肉にも浦々島の仕掛けた罠が恐ろしくも美しい銀髪の妖怪陽子鞍馬を呼び覚ましてしまったのであった。さあ、お仕置きの時間だ。そしてその強力無比な妖力で浦々島を圧倒し、戦いに勝利したのである。残る相手は獅子若丸と恩人、未だその実力を見せていない2人に対し、浦飯チームは限界が立ち向かう。だが祐介に霊光玉を託し、霊力が残り少なくなった限界に勝ち目はあるのか。そして浦飯チームは決勝戦へと勝ち進むことができるのであろうか。限界 VS トムド50年目の決着。祐介抜きで裏おとぎチームと対戦した浦飯チームは、限界師範の活躍により決勝進出を決めた。一方祐介は限界師範の与えた最大の試練を辛くも乗り越え、死の淵からよみがえり、ついに霊光波動拳の奥義、霊光玉を自分のものとしたのである。暗黒武術界は準決勝第2試合を迎え、いよいよトグロチームの戦いが始まった。トグロチームにはトグロ弟の姿はなく、チャンスとばかりに果敢に挑むゴレンジャチームだったが、カラス、ブイ、トグロ兄の圧倒的な実力の前に惨敗を遂げる。トグロチームは完全勝利で決勝進出を決めた。その頃限界とトグロは武術会場を離れ、森の中で対峙していた。限界とトグロ、二人は50年前共に暗黒武術界でゲストとして戦った仲間であった。トグロは大会優勝者の望みとして永遠の若さを求め、仲間の猛反対を無視し妖怪に転生していたのだ。そして50年の歳月が流れ、暗黒武術界で再会した二人、互いの生き方を否定し譲らぬ信念をかけた我の張り合い、もはやどちらかの死をもってしか答えは出ない。霊光波動拳を祐介に託した限界は、50年目の決着をつけるために、そしてトグロの目を覚ますために己の命をかけて戦いに挑む。残りの霊力、霊眼三発、全力を込めて撃つ。そりゃそうやもん、勝てないよ。波乱の決勝戦開始。暗黒武術界決勝戦を前に、限界師範はトグロの手にかかり、その命を奪われた。死であった限界を失い、悲しみに打ちのめされる祐介。だが祐介は限界が全てを自分に託し、納得済みの戦いでこの世を去ったことを受け止め、限界の死の悲しみを乗り越えたのである。祐介、負けるんじゃないよ。一方、自らの技に磨きをかけようと必死になる比叡、鞍馬、桑原。そんな中、かつての敵であった裏おとぎチームの鈴木が、打倒トグロの思いを胸に、鞍馬、桑原のもとに闇アイテムを託しに現れた。一同の気持ちは今、トグロチームとの決戦に向けて燃え上がる。ついに迎えた暗黒武術界決勝戦。限界を失った祐介は悲しみを闘志に変え、トグロチームとの戦いに赴く。大会ルールにより、決勝戦は5人ずつ1対1の戦いで行われる。両チーム5人目が登場し、いよいよ戦いが開始された。
先鋒戦トグロチームは謎めいた力を操るカラス、うん、裏飯チームは自ら進み出て戦いに臨むクラマ。バン、果たして勝者となるのはクラマかそれともカラスか。そして未だその全貌を見せないトグロチームの実力はいかに。の大将戦。あれ、クワバルとのクワバルとトグロ兄の戦いはどうなったんや。激しい戦いが繰り広げられた暗黒武術界決勝戦。血で血を洗うこの戦い、復讐と怨念の入り混じった壮絶な戦い。そしてクラマ、ヒエ、クワバラの激戦の末迎えた最後の戦い。ユウスケとトグロの宿命の対決が今始まろうとしていた。クワバラとトグロ兄の戦いカットされてるじゃん。決勝戦始め。いいか裏飯、一対一だ。ああ、まずはおさらいだ。80% からいく。初めて敵に会えた。いい試合をしよう。100%。100%。本当にあれやな、もうドラゴンボールでいうフリーザみたいなもんやからね、ところがね、まあ、存在的にはね。